じゃんけんぽい。これ今日の一番。人をあげる。じゃんけんぽい。2番。最初はグー、じゃんけんぽい。しょ。しょ。ごめん言ったらごめん。はい、コウジくんです。おお、これ行ったぞ。これ行ったぞ、山に。見えた？出てきた？いや、わかんないです。あれダメだ。プレフォある。無理だ。プレフォあります？プレフォない。いや、わかりやすいでも。プラス1プレフォないの？ない。ない。こんなの舐めちゃいけないんだよ。一番、10番の一番は。左の帯だから。いや、わかんないですか。最上超えてるもん。超えてるけど、完璧ですよ。意外となくなってる。いや、初めてだ。雨の日撮影。中止してもいいかな。うん。ハーフからでもいいかな。ハーフからもいいんだよね。携帯壊れる。絶対ダメですよね。飛ばねえから大丈夫。絶対ダメです。飛んでねえから大丈なんすか、ジョーさん今の。ナイス。ナイス。大雨なんで撮影やめます。晴れたらまた撮影しますんで、何番まで進んでるか分かりませんが、お楽しみにしてください。それでは。いやいやいい。
並んでけどいいや。だ。どうも。止まったー。そんなに切れないんで、この上を見てる。この上。これね。で、あとはもう自然でね、あってなきゃ。捕まったと。すまぬ。10センチもこっち行った。そんなもん。オッケー。はい。オッケー。罰でも分かる。分かれていいんじゃない？多分上まで。あ、上まで行きます。来た。来た。はい。入れ。ああ。あれ。弱い。こっち側ですか。